メモを取ると集中力を上げることができるんですよ。行動するスピードも上がりますし、脳を整理するスピードも上がりますよね。メモはおすすめですね。新時代の経営者、山下誠司。山下さんもやっぱ昔からメモたくさん取ってましたか？私もメモ取ってましたね。で、メモを取るとさらにいいことが、相手の話を引き出せるんですよね。普通に聞いてるのとメモを取って聞かれてるのでは話しても全然違うんですよ。もっと教えてあげようとか、しっかりと伝えなきゃって気持ちになるんですよね。だから我々お客様とか話を伺うときに、こう例えばメモを取ったりすると必要以上に教えてくださるというか、メモを取れば相手の話は引き出せますよ。やっぱそのメモを取るということによって、その聞くことに集中できるんですね。メモを取るという動作をしているときは集中して聞けるんですよ。頭の中を話が素通りしない、そんな感じですね。メモはおすすめですね。私思い浮かんだことはもうどんどんメモしていきますよ。あれやろうかなと思って、例えばダイエットしようかなとか禁煙しようかなと思ったこと、それメモしとくんですよ。頭の片隅では行動になかなか至らないんですね。その第一歩を踏み出すためには、まず頭に思い浮かんだことを紙に書いておく。そうすると何が課題になってて、どういう解決策があって、で意思決定ができて行動に移す、このサイクルが速くなるんですよ。行動するスピードも上がりますし、脳を整理するスピードも上がりますよね。メモ取ってると人に伝えるのが上手くなります。我々リーダーをやってますと、後輩に伝えることたくさんあるじゃないですか、はい、メモを取る習慣があると言葉にすることが上手になるんですよね。私20代前半の頃は全然喋れなかったんですけども、メモを取るようになってから話すのがうまくはないですよ。伝えるのが得意になりましたよね。多分言葉の訓練になってんじゃないですか。最終的には本も出版するようになりましたからね。あれはやっぱメモのおかげですよ。今気づきました。はい。あとメモを取ると集中力を上げることができるんですよ。外部記憶として自分の頭の中を紙に書いておく。それは忘れて今やることに集中する。これができるんですよ。外部記憶っていうのはどういうことですか？自分の頭の中に今他のことが気になってて、目の前の作業に集中できないことって結構あるんですよ。それを一旦頭の中にあることを紙に書き出して、それを忘れてしまって今やるべきことに集中する。一回メモとして頭の中の悩みを紙の上に置いとくってことですか？そうです。そうすれば今やることはすごく集中できます。今目の前にあることにより集中しやすくなるってことですね。はい、私これはよく使ってます。迅速に決断をしていくにはすごい集中力が必要なんですよね。複数の悩み同時に抱えてる人なんていっぱいいますもんね。はい、頭がごちゃごちゃしちゃうじゃないですか。思ってた以上にメモの効果って絶大ですね。絶大ですよ。